本来馬が走る競馬場、その競馬場を走るイベントが船橋競馬場ダートランニングフェスタです。毎年秋に行われるこちらのイベントなんですが、今年で5回目を迎える大人気のランニングイベントなんです。昨年はなんと870名のランナーが競馬場のダートコースを駆け抜けました。もう辛いきついです。かなりもっといけるかなと思ったんですけど、きついです。もうどうしましょう。もう出産を終えた気分ですね。やっぱりダートコース走るのはきついんですね。馬ってすごいですね。こちらが昨年の様子です。みんな一斉にスタートです。この船橋競馬場ダートランニングフェスタの種目は2種類。まずは21キロダート駅伝、5名から7名のチームで内馬場1250メートルを17周走ります。いやー気持ちいい。むっちゃ気持ちいい。タスキをつないで走るのは楽しそうですね。絆が深まりそうです。中にはこんな仮装の人も。頑張りました。楽しかったです。楽しそうですけどちょっときつそうですね。きつそうですが皆さん笑顔です。そしてもう一つが個人でエントリーするダートレース体験1200メートル。年齢性別に分けられた10人ほどのグループで1200メートルを走ります。本当の馬のレースと同じコースを走り、馬の気持ちをまさしく体験できるレースなんです。ウィナーズサークルでは1位の方へのインタビューなども行われ、盛り上がりを見せています。また仮装も OK ということで、皆さん思い思いの仮装を楽しんでいます。こちらのイベントは競馬場を走るイベントとしては日本で初めて開催された元祖競馬場で走るイベントなんです。お疲れ様でした。いやー気持ちよかった。せーの、バイバイ。辛い分皆さん本当に楽しそうですね。こちらのイベントの運営は全てボランティアで行われています。あるね、はい、ぜひ召し上がっていただきたいと思います。はい、どうもありがとうございました。早速取材班は主催者のもとへ。待ち合わせの場所は公園です。遠くから走ってくる派手な T シャツを着たこの方がございます。ダートランニングフェスタ主催チーム88の川崎匠さんです。競馬場の関係者の人なんでしょうか。サラリーマン。実は川崎さんはサラリーマンの傍ら劇団に所属する俳優だったり、インターネットラジオ局のパーソナリティだったりするアクティブなサラリーマンなんです。しかしなぜこんなイベントをすることに。普段趣味で走ってはいるんですね。走っててなんか結構マラソンする人ってこうなんか面白い会場で走れるとかなんかそういうのがあるとついついこう申し込みをしたくなるんですよ、うん、ランニングが趣味の川崎さん、仲間から紹介されて競馬場に企画を出したところ、企画書を上げたらトントントンと話が進んだと。で今年で早5回。なかなかありがたいご縁でしたね。本当にイベントもボランティアの方がたくさん、ね、100人ぐらいこのイベントも手伝ってくれるんですけど、やっぱりそういう人たちが支えてくれて、うん、今年5回目を迎えているというのはね、年々やるたんびに改めて思うようになりました。言ってみれば自分たちが楽しければ参加者もきっと楽しんでくれるだろうぐらいな感じで、一般市民と船橋競馬場が協力して行っているダートランニングフェスタではランナーを現在絶賛募集中です。10月24日、開催第5回船橋競馬場ダートランニングフェスタ、9月30日までエントリー募集中です、
ダートで走る思い出ももちろんですが、走った後の仲間との絆はちょっとひとしおだと思います。はい、そんな辛いダートコースですが、ぜひ楽しみに遊びに来てください。お申し込みお待ちしております。